か。かの者たちを癒すたまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
力がみなぎってくる。俺の剣を受けてみろ。うおっ、力がみなぎってきたぜ。帝国の部を大陸に示さねばならん。歯が立たねえ。脱出する。
って